この男性は車椅子でスロープを利用しようとしている。しかし、スロープの傾斜がきついため、登ることができない。今度は後ろから体重をかけて確実に登ろうとするが、それでも角度がありすぎて登ることができない。日本ではスロープは一般的に 4.8 度までと定められている。しかしこれはどう見てもその度合いを凌駕している。結果的に男性は転倒してしまい苦悶の表情を浮かべる。これは悔しさから来るものなのか、怒りから来るものだろうか。最終的に男性は苦笑いをしながら何かを伝えてその場を去っていく。バリアフリーとは障害の壁をなくすことだが、見た目だけのバリアフリーが広まっていないだろうか。1970年代にアメリカで始まったバリアフリーで、日本でも浸透しているが、世界ではこのような形式的なバリアフリーが見られる状況だ。みんなはどう思う？コメントで教えて。